このまま廊下を突き切っていいだろうか。それがいいだろう。狭い廊下なら1対1で戦えるからな。もし後ろから敵が来たら私が対処します。もし奇襲が来たら僕が対応する。二人とも後ろは任せましたよ。よっしゃー、いいパーティーができた。いいパーティーがな。早速出てきたー。いつ来たぞー。はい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 、次飛ばすぞ。来たー、フィジカルタックル。うわっ、いいぞテル君、突き進むぞ。行かせるか。はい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 、よっしゃ、タックルの準備。もう一発タック、うごー、よっしゃ、どんどん進め。止まるな。まだ来たー。おとなしくしろー。えいよっしゃ、タックルの もう一発。あいもうワックが出てた瞬間にクリックしてるからね。うごー。さあ、お次はドイツだ。あ、でもちょっと疲れてきたかな。ご主人様、まずはみなぎまのうつろを鱗を全滅させましょう。わかりました。テラテラノさんだったら回復魔法とか使えそうな気がしてくる。南側の鱗は全てかさついたな。全国から男性や引きずり込まれた人は数が少ないような。清水さん、自然の霊力の源となっているものに心当たりはありませんか。夢見てる。どうして鱗がお前を探しているのかわからないのか。え、これは静江の目に選ばれた時に聞いた話だが、静江は20年前にお前と出会い呪いをかけたそうだな。その時お前に秘められた霊力を感じ取ったらしい。お、俺の霊力。今日お前が村に訪れるのを20年の間楽しみに待っていたそうだ。だから俺はお前が来た時からずっと見張らされていた。俺をどうする気なんだ。鱗が少ない理由、それは静江が鱗の肉を食い霊力を高めていたからだ。え、ああ、そういうことだったのねって。まがまがしいな。おい、まがまがしいな。静江は食べていたのか、鱗。え、なんで頭残すって。お前マグロじゃないんだから、お前マグロみたいな、お前頭は捨ててますよみたいな、マグロじゃないんだから、お前。そうだ、この村に集められた者たちは自然の肉となり加え続けてきたんだ。そしてお前を彼女に献上することが鱗に課せられた使命だった。じゃあこのさ、鱗の頭を運んでた鱗、どんな気持ちだった。いつかは僕もこうなるのかなみたいな感じの、ちょっと恐怖感に駆られながら毎日生きているタイプの鱗だったかもしれんのか。なんかちょっとかわいそうな鱗やな。夢見てる。お前を食った時自然はさらなる力を手に入れるそうだ。こういう戦い方おかしいかもしれんけどさ、要はスーパーマリオでいうキノコ的な存在なのか。夢見てる、そうだったのか。何か自然に対抗する手段はないんでしょうか。自然がお前だけを狙っていた事実を他の鱗たちは知らない。鱗は自然が一人の男に執着しているとは知らずに命令を聞いているんだ。ならそれを鱗たちが知ったらどうなると思う。ん、どうなるんです。まだお子様か。夢浮いてる、うん、お子様ですね、うん、てるくん、こう見て童貞ですよ。こう見てイケメンだからモテそうな気がする、童貞ですよ。
わからんならお楽しみは後で取っておこう。やめて。大人のお楽しみは後で取っておくとかいやらしい意味に聞こえてくるからやめて。え？そりゃ清水さん、お前リア充だからさ、うん、愛人がいたんだからさ、わかるんはわかるんだろうけどさ、そういう引っ張り方はよくありませんよ。僕も童貞なんですよ、刹那圭介も。刹那圭介も童貞なんですよ。来たー、嘆きの間。嘆きの間だ。ここにもう鱗が集まっているだろう。手分けして倒しておいた方がいい。よし、踏み込もう。はい、出会え出会え、突入じゃ。おーっと、いきなりできたか、タゴサク。でもお前のフィジカルが弱いことは知ってるぞ。お前、お前なんか秒殺じゃ。やるぞお前。もともとお世話になった人で僕は容赦ないぞお前。やるぞお前。夢見てる。他の鱗は僕たちが倒す。ガチ兄さんはタコサクさんを。わ、わかりました。田島タコサクと戦え。フィジカル。よっしゃ、やるんじゃん。一発入れるタイムが始まるんじゃないの。どうする、やるし、やるでしょ。ここまで来たらやるぜよ。倒すよそりゃ。そんなの倒すに決まってるじゃないですか。歯向かう者は敵じゃ。歯向かう者は敵じゃ。はあ、タコサクさん、せめてここで気絶していてくれ。寺野さん、清水さん、今行きます。よっしゃ、力をだ。ここにいるぞ。おっと、まだおるんじゃ。あれ、おお、やっつけたんじゃ。ついに力をまで来たぞ。もう踏み込みますか。いや、僕と寺野さんはここに残った方がいい。え、清水、どういうことだ。僕は自我を保っているが、自然と対峙すれば再び操られてしまうだろう。寺野さんは鱗化していないが、いつ変わるかわからない。そうよな。お前清水いいやん、お前頭いいな。可能性、ちょっと不利になる可能性はどんどん捨てていった方がいいって話やろお前と。確かにそうだな。秘められた霊力とやらで跳ね返せるのなら意味出る。お前が言ってくれ。自然は次々と鱗を食わなければ霊力を蓄えることはできないはずだ。お前が戦って霊力を消耗させれば勝機が見えるかもしれない。声を張り上げていただければ私たちがすぐに飛び込みます。わかりました、二人とも行ってきます。夢見てる、行きまーす。来たー、シルエット。夢見てる。来たー、やっと来てくれたか。こうなしか、嬉しそうなのが使ってくるぞお前。人魚しずえ、お前は、じゃあ間違えた、俺はお前が来た覚悟を変える呪いによってこの村へ呼び寄せられていたんだな。全ては宿前のことだった。そうだ、20年前お前から感じた霊力、お前の肉に秘められた呪い、それは人魚の歌と同質の呪いだ。20年前のあの日、私はお前に恋焦がれてしまったのだ。ああ、早く私のものに従ったぞ、夢見てる。
秘められた呪いだって。何の話だ。お前は俺の霊力を食らうためにここへ呼び寄せたわけじゃないのか。お前自身は何も知らぬのか。それがどれほど罪深いものかも知らぬとは。愚かな男だ。これが色欲の呪いって話なんか。秘められた呪いだって。静江は何を言っているんだ。は？おしゃべりはここまでだ。夢見てる。うわ、食ってやるぞ。夢見てる。来たー。おい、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 おい。すごいでしょ。なんかワンコそばやってるみたいな感じの掛け声でしょお前。は、早すぎる。え、連打。え、だだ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 だ。え、しまった。うわ。どうした、そんなものか。意外とフィジカルが強かった人形。手足を引きちぎってくれる。肉をむさぼり食ってやるぞ。うわ。次の攻撃が来る。よっしゃ、行くぜ。はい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 。よっしゃ、さあ下げきれない。いや結構俺頑張って早したぞ。結構余裕で追いついていけたもんお前。うわあ、やばい、満身創痍や。たわいもない、弱すぎるぞ。夢見てる。こんな男を20年も待ち続けてたわな。ご主人様。やめて、ちょっとパワーアードを復活してみた感じになってる。ご主人様、しもべが来たぞ。しもべが、お前水見吉高、クーにも値しない20年前のクズ男め。クズ男呼ばれてますやん。だが夢見てるを連れてきた褒美だ。お前もうずらの仲間入りをさせてやる。わあ、やっぱりやろうと思えばいつでもパターンだったかな。嬉しいだろう。貴様にかかっているのは私には逆らえない呪いなのだ。そこでおとなしくしていろ。さてこいつが傷させた鱗どもを起こしてやるか。鱗ども起きよ。ぐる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 。あらまあ、オールスター感謝祭かっていうぐらいの集まりようですね。しずえ、遅いぞ、うろこども。夢見てる、ここまで入り込んでいたのか。まずは手足をもぎ取り、身動きを取れなくしろ。次に内臓を食いやすいように切り刻め。私のために夢見てるを料理するのだ。さあ誰が料理するんだ。僕がやる。え、清水さあ夢見てる、もうダメだ。どうした、早くやれ。来たー。みんな騙されるな。静江は僕たちを騙していたんだ。なに、
地勢は僕たちをこの村へ呼び助けを求めていた。だが本当の目的は違う。地勢はもう一つの呪いを使い、夢見てるこの男たちを、この男だけを愛し続けていたんだ。こいつを連れてくるために僕たち鱗を生み出したんだ。う僕は地勢を自分のものにしたい。たとえ殺してでもだ。みんな、そうは思わないか。なんだと？来た逆上パターンじゃ。鱗の逆上が始まるぞ、お前。こいつを止めろ、鱗たち、鱗ども。さあ、その鱗のアンサーは？アンサーは？あいつの言う通りだ。え？地図へを我が物にしたい。それが我らの本当の望みだったはず。俺たちはしもべじゃない。あらま、地図へ。地図へ集団レイプの末期。俺は腕をもらっていくぞ。あれ、思ったよりグロい感じです。ちょっとそれ思ったよりグロい感じですね。俺は左腕だ。あれ、やめろ貴様ら。脇腹。ああ、なんかバイオハザードで出てきそうな感じになってしまった。バイオハザードで出てきそうな感じになってしまったね。やめろやめろ。顔、それはやめて、それはやめて。あらま、パーツの少ない人体模型みたいになっちゃった。てか、あれ？静江、思ったより抵抗なかったな。フィジカルでテル君を圧倒したにもかかわらず、意外と、鱗の逆襲には無抵抗だったな。うわぁ、やったぞ！うわぁ、宴だ。てかさ、まさかさ、鱗たちが地勢を沈めるとは思わんかったんやけど。え？まさか。地勢の死体を鱗たちが引き裂いていった。そして引き裂かれた肉片は水の底へ持ち去られた。男たちの心をもてあそんだ人魚静江の無残な最後だった。おお、やばいわ、こんな終わり方があるとは。ご主人様、ご主人様、大丈夫ですか？寺野さん。ああ。何が起きたのでしょうか？この赤い光は一体？夢が消えかけている。人魚静江は鱗によってバラバラにされ、夢を保つ霊力を失った。死体を切断された静江は、水の底、夢の真相へと持ち去られた。嫉妬がこれほどの狂気を呼ぶとは。私が気を失っている間にそんなことが。そうだよ、逆上した男たちは怖いんだよ。これでよかったんだな。清水さん、話しかけないでくれ。夢見てる。僕はまだ自然に心を奪われたままなんだ。早くこの場を去ってくれ。空気読めない発電していいっすか？一緒に行こうよ。で、清水さん、一緒に行こうよ。清水さん、人魚の夢が消えれば呪いからも解放されるはずです。俺たちと一緒に夢から出ましょう。ありがとう。
夢見てる。だが今は少し感傷に浸らせてくれ。仮にも愛する静江を僕の手で葬ってしまったからな。わかりました。絶対に帰ってきてくださいよ。ああ。清水、絶対に帰ってくるんだぞ。わかっています、ケロンさん。I'll be back。テロンさん、お世話になりました。清水。